ちゃんとしてくださいって人に言われてもちゃんとできないから楽しいんじゃないのか。全くつまらないね。ちゃんとしていたら肩が凝るだけじゃないか。ちゃんちゃらおかしいよ。何がちゃんとさ、すべてキチキチしていたら生き生き苦しくなるって僕は思っているけれど、でも周りを見ればちゃんとしてるのか。なんか苦しそうに生きてるように思うけど、つまらない人生みんな送っているんだね。四角四面に生きて何が楽しいのかな。ちゃんとしてるよりずぼらだらだらしてる方が僕の生き方には似合ってると思うけど、人に何言われても自分がそれでいいな。自分の生き方は自分にしかできないから。人が何と言おうとちゃんとなんかしなくていい。楽しければいいんだ。それは自分のやり方さ。ちゃんとしなくてもそれでいいんだよ。みんなほっといてくれよ。僕は僕なんだから。ちゃんとしてるのはちゃんとの味の素。それだけでいいんだよ。みんなほっといてください。